どうも、アキハです。今日はね、こちらのレビューをしたいと思います。これはブッシュネルの AR オプティクス TRS25 ハイライズっていうレッドドットサイトの紹介になります。でね、ちょっとこういうね、保護キャップがついてるんで、こちらを外すと、こっちがね、対物レンズで赤いコーティングがされてます。でこっちが接眼レンズでね、覗く側になります。セレクターがね、こんな感じでね、0がオフの状態で、一番最小の設定と最大の設定、すぐにね、こんな感じで切り替えられるようになってます。マックスの状態だとね、こんな感じで結構ね、明るい下とかでもかなり見えるので、天気のいい日のね、サバゲーとかでも使用することができます。こちらが最小の設定で、眩しすぎずに薄暗い時でもちゃんとしっかりと見えるようになってます。でこちら価格がね、 14,980 円でね、輸入代行しました。なんで結構ね、しっかりとした作りで、アメリカでもね、実際人気があるレッドドットサイトですけど、比較的ね、安価で手に入れられるレッドドットサイトなので、かなりね、かなりおすすめです。でこちらにね、調整用のね、ネジがついていて、こういう玉のね、こういう玉のケースのお尻とかを使って調整することになります。こんな感じでカリッカリッカリッってね、結構ポジティブな反応があるので、調整とかはね、とてもしやすいと思います。そんな感じでね、ゼロイングもしやすく、低価格なのにしっかりとした信頼性があるので、とてもおすすめです。そんな感じでブッシュネルの TRS でした。ありがとうございます。 Have a nice day and see you next time.